にも負けん。華やかにして麗しく、艶やかにしてみやびやか。この超身代こそ並ぶ者なき美の化身。それほどに私の美をご覧になりたいと。いいでしょう、これをご堪能ください。恥じることはありませんよ。私の美しさは空前絶後、驚いて当然です。やめろ、私の相手に対し、やろう、それこそ、やろう、敵将、討ち取ったぞ。この戦、まさしく世紀の大舞台。私に集まる視線、痛いほどに感じます。私の美より勝ると本気で思ってらして、身の程を教えて差し上げますわ。私は間違いではないでしょうか。この思いで互いの意地をぶつかり合い、この戦の終焉は安泰です。未来を決めましょう。私も虜になります。お仕置きを。ここで終わりにするわけにはいかないわ。ごめんなさい。敵将、討ち取ったぞ。正直馬鹿らしいと。でも負けるつもりはない。誰が一番綺麗だとか興味ないし、だって私が一番じゃん。では、私が美の
三国無双ですね。ゼロ子供信じる者のため。喧嘩になりそうだ。死に当たりってきたぜ。敵さんもいやそうだね。俺たち二人が相手です。どうしよう。いざ参る。
タックが相手をしてやるぜ。太子、この戦に蹴りをつけに参った。孫ハックが相手だ。ああ楽しませてもらおうか。やってみろ。勇気だけは認めよう。だが無事に帰れると思うなよ。楽しかったぜ。次にまた戦うのが楽しみだ。見てみろ。正々堂々戦った結果だ。一旦引こう。だが次はこうはいかんぞ。やった集隊、私もお前に続くぞ。このままでは
待っていたぞ。深鬼は命取りとなること教えてやろう。我は新参を生み出す輩がいるか。つまねば、もう返す。我が知役の加藤など刀は痛いわ。次こそ我が知略でお前を倒す。立て直しましょう。このことの武器です。中隊、よく呼んでくれた。今は私がお前の盾となろう。戦うのはお前か。正々堂々戦った結果だ。飛行だが次はこうはいかんぞ。敵将、俺が討ち取った。
ニスエネルギーを。私もお前に続くぞ。悔しいな。ここは光れば。この私こそ霊災の誉れ高き正式、その記憶に刻みつけておく。覚えていろ。これを使うという。
草を好み獣となったポン族めに返す。観念せよ。粛清せねばならぬ者がいるな。顔をしているが、これを使うといい。これが天然の試練か。敵将、俺は撃ち取った。その分恥じぬよ。私も精進いたします。決まったな、集隊。どうだ、私の分を捨てたものではなかろう。皆が慕ってくれているのだ。絶対に引かぬぞ。今日発表、全力でお前を止める。私のなすべきことを。観察参る。
任せる。私は空心関羽の子、負けるわけにはいかないんだ。ひとひねりにしてやるぜ。そこのお客様、私に力を貸してくださらないかしら。主力を尽くせ。私の力、俺と戦うのはお前か。私が討ち取った。
が入っているな。我らも続くぞ。世界の殿の物色だ。分身の子にふさわしき武披露されよ。突撃じゃ。わしに逆らう者はこの片番にしてやるわ。分身の地恐るべし。次回は貴公自身に敬意を払おう。敵将、私が討ち取った。わしの前に立つか。
敵将、私が討ち取った。あなたの姿を見ると胸が締め付けられる。そう、恋の歌気分。この両鉱石の出番ってわけかい。見事な武勇、拙者
出直して参る。敵将を討ち取ったよ。どうよ。今は飛行、いずれまた戦場で武を競わん。この悪くらい天様がすりつぶしてやる。俺らが相手になるだよ。わしとあんたら運がなかったよ。一人で戦ってるだけ寂しいな。脳のない雑魚どもが来い、ゲロ止めて吹き飛ばしてやる。さあ、俺と勝負だ。出てくるしろ。
貴様は俺が討ち取った。猛毒を飼いならす獣、うん、よくと貴様か。その分確かに歯が出るだろう。波動はまだ消えたわけではない。エイジと上司様が相手だ。覚悟しない。覚悟するのは貴様の方だ。電ポケガー義の刃関雲長マイル。少しは楽しませてみよう。戦場の蛮行は許さん。出ろ。俺に暴れる方へ。私が相手だ。エザ子供、私は大業をなさねばならぬ。バラバレよ、逃げるのか。敵将討ち取ったぞ。わしに逆らう者は肉の塊にしてやるわ。お前が撃たれば面目が立たねえ。子供をさあ勝負してもらおう。なんと少しはここまで。誰かおらんのか。貴様が朝鮮の憂いなら俺が討ち果たす。出ろ。ああ俺と勝負だ。消えろ。悪魔しろ。消えろ。悔しいがここは光れば。敵将撃ち取ったぞ。裏切り者め。
酷な死に方をせんぞ。王妃様、これで私はあなたと。長生、お前は誰にも渡さない。これから先いつまでも俺のそばにいろ。自分を信じて戦い抜きましょう。
ですよ。私の体も熱くなってまいりました。我が主役に加藤など肩払いたいわ。雑魚ども、次こそは我が知略でお前を倒す。次こそは我が知略でお前を倒す。ここでつけてやるぜ。お前が噂の量だな。ちょっくら相手をしてくんねえか。こいつは豪快だ。俺とこうしちゃ折れませんな。最強を見せてやる。お見事な戦ぶり。我らも奮起し勝利へと邁進せよ。漢幽狂が刃受けていただこう。ここは引かせていただこう。返し忘れろ。忘れていれば死なずに済んだ。山の命運もここまでだ。雑魚ども、